雅子さまと深い愛情を育まれた天皇陛下、お二人が初めて出会われたのは昭和61年10月18日赤坂御所で開かれたパーティーだった。条約局長だった父親の和田久志氏ともに参加し、ひときわ目立つ存在だったという。雅子さま、陛下はパーティーの外務省 OB に素敵な方ですねなどと感想を漏らされたという。そんな雅子さまは天皇陛下のお妃候補として順調に仲を深めていった。しかし雅子さまがお妃候補であると知ったマスコミが連日雅子さまのもとに押しかけ大騒ぎする事態となり、過熱する報道で雅子さまは心身ともに疲れ切ってしまう。その後雅子さまはオックスフォード大学に留学され、一時は陛下との連絡も途絶えてしまい、破局かと思われたが、やはり雅子さんでなくてはとおっしゃった陛下は、私と結婚してくれますかとご自身のお気持ちをまっすぐお伝えになり、そんな陛下の熱意に雅子さまは結婚を決めたという。